まず3枚におろします。身皮を取ります。はい、おしまい。止めて。寿司ネタに切ります。ちょっと分厚めで。はい。たたきです。ラーメンをやります。途中今取ります。止めて。はい。三河です。熱湯につけます。身が縮れたら OK です。冷水に取ります。はい。たたきの刺身です。小さいですけど、それなりにフグ独特の甘み味があります。どうぞ。